いきなり連絡来たんですか？うん、私から連絡してみたんですよ。はぁ、そしたら、なんか元気になってたんですよ。大丈夫になってたんですよ。へぇ、仕事で疲れて、いろんなところと関係を立てたらしいです。引きこもってましたって言ったんで。仕事何やってるんですか？だからなんか今写真のモデルさんやってますね。それは、だからその仕事、疲れた仕事っていうのは映像関係ですね。いやー、どうだろう、こっちの方が凝ってるのかな。あ、そうですか。撮影の時って料金どうしてるんですか？もらってないですよ。お支払いしてます。皆さんに関しては。あ、そうなんだ。だから本当に YouTuber とか、ね、年に多く稼いで羨ましいですよね。行ける人は行きますよね。不労所得ですね。いいなって思いますけどね。いやでもまあ悪いことできないですからね。普通の人はしていいのかってそんなことないけどさ。あの人相当稼いでんじゃないですか。なんで稼いでんだろうね。いやでもだってお客さんいっぱい入れてるんでしょ。この辺ざっくり使わないでくださいね。じゃあ本当にね、あの人ね、結構なんかそのいいこと言ってる割には、あの性根が腐ってる部分が結構あって。あ、でしょうね。要はさ、その売れてる人の方が正しいって世の中が思っちゃうから、俺そこまでにちょっと売れないとならないから。ああ、なるほど。じゃあ執念で。いや、執念で本当に、ね、売れて、頑張ってください。まあ、潰れたら潰れたで、でも何でもいい。もう多分俺潰れたらこの業界にもういないと思うし。あ、でも丹野さん潰れちゃうとね、がっかりするお客さん多いじゃないですか。まあコアなファンがね。そう人数はその少ないにしても、そのすごいコアな人がいるから、その人数を増やしていけばもう運営的にも問題ないんでしょうけど、やっぱりその、ねえ、ニッチな商売をしてるから、なかなか人数集めづらいですよね。うまく伝われば別に十分できそうな気もしますけどね。だってそんなに何百人はいらないわけじゃないですか。まあ100人いればね。1ヶ月でその100人が2回ぐらい来てくれればもう全然問題なく。全然ただゆくゆくはやっぱ人を雇ってやりたいから。ああ、確かに。だからある程度ね、欲しいんですよ、分母は。
からそれである程度やっぱ人を使ってやって、うん、売上的にも安定してきてそこそこ名前も売れたら見て、うん、痛い。いやあの人本当にひどい。ひどいっすね。なんでそんな嘘書くんだろう。だから自分に都合よく真実をねじ曲げて受け取ってるからでしょ。怖いっす。こっちのこうね、うん、だって強もんとしてる活動は、うん、でお金出して借りて、うん、そこでお客さんを取ってたでしょ、はい、でそれと通じますよね、うん、分かりますよね意味は、うん、分かる分かる。でもそれを、何なんでしょうね、うん、自分の都合のいい解釈。こっちもせっかく来てもらったら、さ止まらないね。止まらないな。いやもうね、やっぱこれ。いいよそれは。こっちもさ、撮影で使えるとこなくなっちゃうよ。はいはいはい。来てもらえればやるのにね。まあまあそうですよね。うん。まあ、だって堂々とね、たっぷりやれますよなんて言えないですからね。そうそう、だってそれやっちゃうと来ちゃうから、うん、そうですよね。だしだからダメとは言ってるけど来たらやるしぐらいの、うん、ちょこっとぐらいならね、うんうん、なんとなくそれは共感読めますよね。うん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 。実際その来てる人もいるんですよ、うん、はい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 。しませんよって言ってるけど、うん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 、はい。問われてる立場上ね、それは、うん、まあ、店の方針に従うのが一番ですから、なかなかね。いや、本当そうですよ、うん、だって他の人の立場もないでしょう、うん、で、例えば仮にその自分が不合給で入ってるとしたら、うん、お客さんを呼ぶことによって、うん、店にお金が入ってくるでしょう、うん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 、でも俺、その給料制だったから、うん、その呼んでやったとしても、うん、まあ、店に確かにお金は入るんだけど、うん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 、裏でお金のやり取りしてるって思われたくなかったの。はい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 。例えば店に3000円入るけど自分のところに3000円入るとか、うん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 、だからそういうちょっとでもこうね、不正の匂いがするようなことはしたくなかったと。そうそう、田野さんその辺すごいあれですよね、潔白にこだわりますよね。いやそうですよ、うん、いやだからバレた時に言い訳するの大変でしょ。確かに確かに。だからなんか突っ込まれた時にもう完封なきまでに白を突きつけてやるって思ってるから。ああなるほどね。そうそう、それも手ですよね。なんか力入る。めっちゃお尻に力入る。給料制だから、はい、不正をしなくてもいいわけじゃないですか、うん、だってお金入るんだから、うん、そう、早く公園デビューしたい。他のお母さんとおしゃべりしたりもしなきゃじゃないですか、ね、そういうのはね、ちょっと得意じゃないかな。よくあるママ友とかね、はいはいはい、ああいうのも話聞いてるだけで無理ですね。私いないし、ママ友いなくていいでしょう。うちも社会の底辺なんで関わらないでくださいって言っちゃう。まあでもこの辺だとそうでもないのかな、その都心に比べて。
またいらっしゃいますよ。はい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 、なんでまあそうですね、うん、じゃあもう普通に受けに来てるところをただ撮ってるような感じ。そうですそうですね、まあ、向こうも撮影はダメなんで、はい、まあ、私も出演側なんで。そうですね、うん、もう何にも情報わかんないです。はい、私もフォローしてないからわかんない。全然その身にならないなと思って。なんないでしょう。ちょっと違う情報が入ってきますからね。そうそうそう。だからなんかどんどんずれてますよね。うん、言ってることもこう昔と違うし。からも声かけづらいですね。もうなんか関わらずにずっと言ってますね。なんで？なんか関わらないですけど。あれだけアプローチしてきて何にもないですからね。だからあれじゃないですか、タンカさんも結構シビアじゃないですか、多分日本語とか、はい、おかしかったら指摘しますよね。いやしますね、そんなの俺当たり前の話ですけど、あの日本語の言い回しとか、うん、その語字とか全然ダメなんで。いやですよね、うん、じゃあまあ多分だからいいカモが見つかったってなったんでしょ。そうそっちで済んだならそれでいいやみたいな感じかもしれない。あとでもあんま下手にいろんな人に声かけると、うん、あめんどくさいことになるなっていうのも感じたんじゃないですか、うん、私の時で。でも私はだからいいことをしたと思います。怒る人はいるんだぞっていう。いや怒るでしょ、そんな。怒るよ、あんな自分の価値下がったら。そうだよ。いやそれでさ、1億くらいもらえるんだったらさ、あ、いいけどね。そう。いやいやいや、と思って。まあ、そうですよ。お寺さんのお店あるので、はい。興味を持った方は来てください。はい、概要欄に貼っておきます。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。 See you。